楽しようとしてません？却下です。バカですかと思われて、姉さんに嫌われたらどうするんですか？もう佐野に会うこともできません。姉を救うためには、僕はあの頃たまたま東卍のマイキー派とドラケン派による内部抗争によって、ええ、当時の新聞で、ドラケン君は竜宮寺剣のことですか？うん。このミッションがうまくいけば全員救えるはずです。今日が7月19日、猶予は2週間。何か裏があると。いきなり帰ってきて調べるなんて、裏取るしかないですよ。お願いします。はい。東卍対メビウスの抗争が始まろうとしている。用心してくださいよ。おせえぞ、おせれい。はあ、話を聞いてみましょう。え、幼い？メビウスのメンバーが彼を刺した。暴走族メビウスの総長として東京卍会と対立していましたね。あなたは竜宮事件の死に関与している。あなたが命令して殺したんじゃないんですか？お手間を取らせてしまいすみません。あいつ、彼の話を信じるなら幼いのあの怯えよう。はい、メビウスとの抗争が全てのきっかけです。呼ばれたから来ただけだし。竹道くん、握手が好きなんですか？プレゼント良かったね。はい。姉さんに会いに行きましょう。姉さんに会えるんだからいいじゃないですか。だって竹道くん、クズじゃないですか。はい。でもまさか竹道くんが成功するとはな。着きましたよ。え？あ。やれやれ、お熱い子って。立派な大人です。竹道くん。直人。はい。積もる話があるでしょうに。一言目が、二人とも久しぶりに会ったのに何なんですか？それでも俺の親友かよ。親友じゃありません。二人でやってください。さようなら。ドライブでもしますか？その方が話しやすいでしょ。帰りますよ。僕が運転するんで。話してください。すみません、仕事の呼び出しで。さっきと何一つ変わらない。二人でちゃんと話し合ってください。もういい大人なんだから。ちょ、俺ら置いて。車は明日取りに行くから。燃え上がる炎を。何を言い出すかと思えば、何をやっても無駄。結局運命は変えられない。ありがとう。ずいぶんぶっ飛んだ発想ですね。すみません。でもさ、こんなところ竜宮寺の今、あいつ。はじめまして、立花直人です。え、時間。直人、彼が姉を殺し続けている張本人、木崎哲太。あれ本気だったんですか？三番隊の隊長枠が空いてる。わかりました。めちゃくちゃな案ですね。竹道くんはなんだかんだで構いませんよ。もう慣れましたし。今回は長旅になりそうですね。で、また来たのか。一つだけ
マイキー君は。殺したりしない。そして妃の思惑も阻止できる。しかもそれは妃テッタが仕組んだ。竜宮事件の時といい、東蛮の敗北に終わった。いえ、頑張ってきてください。バジケイスケを守る。君はすごい人なのかもしれない。どうも。と、なお付き合ってあげてください。驚かせてすみません。パイプどっから。ん、あれ出た、姉ちゃんの探偵パンチだ。よかったね。かっけー。姉ちゃん普通に忘れてた。見てられませんね。